こんばんは。コンさんお疲れ様です。ありがとうございます。そう、私はね、卒業セレモニーをやらせてもらって、本当にすごい豪華で、めっちゃ緊張はしてないんですけど、たくさんの人に見られて怖かったです。怖いなって思って、でもすっごい綺麗なドレスを作ってもらったんです。すっごい綺麗な可愛いドレスを作ってくれて、もうめっちゃ可愛くて、それで私は長い光を選曲させていただいたんですけれども、自分はね、まあ、私事ですが、ピアアリーナ MM で神奈川県ツアーファイナルをやらせてもらって、そこでも長い光を歌わせてもらったんですけど、その時はちょっとほろりと思い出したり、長い光が本当に AKB48 の曲の中で一番好きなので、歌詞に結構支えられて AKB48 の活動を頑張れたり、なんか人と接する時も長い光の歌詞のように温かい気持ちでいたいなって、長い光の歌詞に自分がより近づけるようにこうやって生きてきたので、そういう曲を今日は AKB48 全員でね、私がお願いして歌わせていただけて本当に幸せでした。もうめちゃくちゃ泣いちゃいました。なんか自分のために誰かがなんかしてくれると思ってめっちゃ涙が止まんなくて、でも自分が一番泣いてた。周り誰も泣いてなかったけど自分だけが泣いてて、ちょっと恥ずかしくてやばかった。自分も泣きすぎて恥ずかった。いや、なんかね、すごくありがたいし、なんか自分は卒業セレモニーとかやらせてもらえるレベルっていうか、なんかそういう人じゃないのに、本当は。そうなのに、こうやってスタッフさんがなんか優しく送り出してくれるっていう事実にも本当に感謝ですし、なんか恵まれてるなってめちゃくちゃ思います。東京のスワン、ありがとうタワー。じゃあみんなでお礼言いましょう。東京のスワン、ありがとう。ありがとうございます。こんばんは。ありがとうございます。リュッケもありがとう。リュッケにもお礼言いましょう。リュッケ、ありがとう。ありがとうございます。ありがとうございます。いや、なんかそう、初めて AKB48 のコンサートでセンターというかゼロ番になったんですよ。立ったの、こうやっていっぱい AKB の活動、なんかドボンコンサートとかそういう少人数とかのコンサートではセンターとかはあったけど、本当に全員が出るコンサートで真ん中に立ったことはなくて、いつも、まあ、選抜だから前の方って思われるかもしれないけど、自分は選抜でもいつも最後列だし端っこだし、そういう中で本当に初めて AKB48 のコンサートでゼロに立って、でもなんか今日のオープニング、コンサートのオープニングでなんか曲を披露した時とか、なんかふって横見てセンター見たら研究生とかで、そう、えって、全員曲で研究生とかがセンターにいるんだって思って、
あ、自分はでも選抜とかだったけど、選抜に何回も入れさせてもらったけど、こうやってセンターとかにやったこともないなって。そう、センターとかもないし、いつも立ち位置は選抜の中でも後ろだし、そう、なんかやっぱ自分はなんかそんな AKB には別に必要とされてないっていうか、なんかなんて言うんだろう、まあ卒業を決めてよかったなってもそこでも思いましたし、まあね、新しい未来のある子が輝かしい位置にいるのはすごくいいことなので、うん、でも私は本当に10年やってきて、本当に今日が立ち位置ゼロでセンターなので、選抜だったけど、だから今 AKB48 に残るメンバーとかもうなんか頑張ってほしいし、うん、なんて言うんですかね、なんか若い子に負けないようにっていうか、なんか大切にしてほしいです、メンバーを、ずっと頑張ってきたメンバーを大切にしてほしいなってめっちゃ思いました。うん、まあ自分は卒業を発表して本当に良かったなって思ってます。うん、別にすごいセンターセンターって感じじゃないけど、そういう研究生とかが全体局でセンターしてるのを見て、あ、自分はそういえば初めてだって思ったから言ってみた。うん、センターに会うとかは別にいいんですけど、なんかそのことの重大さをみんな知って分かってほしいって思った。そう、4月23日には卒業公演、結構まだ1ヶ月ちょっとあるんですけれども、多分すぐだと思うので、最後の最後までよろしくお願いします。うん、あのドレスも多分また着れると思うので、もうめっちゃ嬉しいです。あんな素敵なドレス作っていただけて、なんかドレスも結構いろいろあって、そう、でも本当あのドレスが本当にマジで可愛くて、今まで作ってもらった衣装の中で一番可愛くて本当に嬉しいです。襟付きドレス可愛かった。そう、襟付けてくださいって頼んだ。で、なんか衣装さんとかも可愛いって似合ってるよとかってめっちゃ言ってくれて優しかった。優しかったですね。
お代理マレーシア行ってあげてね。行きたい。マレーシア絶対遊びに行く。めっちゃ羨ましいですマレーシア。私もうめっちゃマレーシア行きたい。だから、あ、ありがたわですか。お、直樹、直樹、じゃあみんなでお礼言いましょう。ありがとうわ直樹、ありがとうございます。マレーシアにね、遺跡って、経典とズンちゃんとハーちゃんが遺跡になるんですけれども、マレーシアの48グループに。でもハーちゃんはね、もともとなんか、私がインドネシアから帰ってきた時に、もうインドネシアが最高すぎるって、インドネシアに移住したいみたいな、インドネシア大好きみたいな、もうインドネシア JKT48 に入りたいみたいな、なんか結構ずっと言ってたんですよ帰ってきた時に。で、海外いいよなーってずっと言ってて、それをはーちゃんが聞いてて、海外どうですかみたいな感じで、そう聞いてくれて、え、もうめっちゃいいよみたいな、もうやばいよって、絶対に移住するって言ったら、はーちゃんは実はって、うん、そう、まあ、つい最近、つい実はマレーシアに行くんですって言ってくて、えって思って、そうで、マレーシアって調べたらめっちゃすごくいいところそうで、すごくね、なんかね、こうやって環境を変えて頑張るっていうのはすごくね、素晴らしいことですし、なんか決意、なんか頑張ろうっていう気持ちもすごいあると思うけど、まあ、やっぱ不安とかもね、不安がやっぱ大きいと思いますし、言語が伝わらないとか、日本から離れるってね、不安もあると思うけれども、マレーシアで新しいグループの一期生としてね、これから活動するってのはめちゃくちゃすごい大きいことだし、大きいことだと思うし、頑張ってほしいなって思うし、絶対にマレーシアに遊びに行きます。うん、そう、すっごい、ね、言葉は大変そうだよね、どこの国行っても思うけど、言葉って本当に難しい。てか日本語でも私は難しい。ちょっと一回鼻かんだティッシュもう一回使おう。いや、なんか本当に頑張れってめっちゃ心の底から思う。うん、違うんです、私本当にここ数日で本当に喉と鼻がやばくて、調子が、なのでちょっと泣いてるとかじゃなくて、あの結構ガチで、あの調子が悪いっていう、うん、いやでも本当にコンサート自体もすごかったですよね。19期生ちゃんが入ってきたり、マーとダシがタワーを建ててくれました。ありがとう。じゃあみんなでお礼言いましょう。マーとダシ、ありがとう。ありがとうございます。ね、19期生ちゃんが加入したり、17期生が昇格したり、うん、本当に盛りだくさんの一日でした。で、19期生の子とも写真撮りましたよ、全員と。で、19期生ちゃんの携帯にも私のツーショットが全員入ってます。うん、19期生ちゃんのコミュ力がめっちゃすごいです、マジで。
なんかすごい自撮りとかしてたら可愛いですって、え本当に可愛いですって話しかけてきてくれたり、ドレス着てたら本当に綺麗ですって、私もねもう本当に涙が出そうになりましたとかってめっちゃ話しかけてきてくれて、私になんか19期生ちゃんがえすごいって、私本当に先輩とかにマジでこんなちょっと話しかけられるようになったけど、こうやって普通に話しかけられるまでに何年経ったことかって自分と比べてしまう、うん、そうマジで入りたての時はマジで先輩とかに話しかけられないからすごいってめっちゃ思う、うん、いや楽しかったなコンサート、AKB48 のコンサートは最後になりますけれどもね。でも里美奈とかもさ卒業だから最後のコンサートになりますもんね。みんなねこれが最後になるメンバーもね、次のコンサートいつなんだ、若手の方々しかさライブとか決まってないからさ、このコンサートが最後っていうメンバーも他にもねいるかもしれないし、ね、行天とかもだってねいつマレーシアとか行くのかわかんないけど、 AKB48 のコンサートはねこれで最後かもしれないじゃん。だから本当に、うん、なんか本当に最後なんか本当にねなんていうんですかね、なんか本当変わる AKB も応援してほしいですし、今まで AKB48 で頑張ってきたメンバーのこともちゃんと思っててほしいです、みんなそれぞれの道へ、はい私も自分の道で生きていきます、うん、代理をし続けますよ、ありがとうございます、うん、お題リサイタル、そうだね、お題リサイタル4月2日にも自分のソロライブがあるのでぜひ来てくださったら嬉しいなと思います、うん、頑張ります、もうセットリストも決まって、次もう今週リハーサルなのかな、今週からリハーサル、あ来週か、そうちょっとね AKB48 の劇場公演とリハーサルが被ってしまって、ちょっと、ま、あの公演に出ることになったのでそうリハーサルがね本当に1週間前からしかできないんですけども、お題リサイタルのそう僕の太陽公演は人手が足りないということなので、えこの日ライブのリハーサル決まってるんですけどって言ったけど人が足りないので出てくださいとなって、はいとなって、うん、ちょっと代理サイトで1週間前からのリハになりますけれども頑張ります、うん、
そう、ニポジできちゃうからさ、つか、うん、ちょっとみんな覚えて、僕たい、うん。セトリは1回目公演、お題リサイタルは1回目公演と2回目公演はセトリちょっと違います。ちょっと違います。カレンガにホールあるって知らなかったよね。うん、じゃあ今日の配信はこれで終わろうかな。皆さん本当に見てくれてありがとうございました。卒業セレモニーをやらせていただけて本当に光栄ですし、本当にありがとうございました。見てくださった皆さん、ということで、じゃあ最後におランキング読みます。13位ファニー、12位わたあめ、11位ファデル、10位シロジーアット ODA 神押し、9位シンゴ、8位ブルークラスイズ、7位マッカーシアトーダシ、6位クルリン、5位上海のウルトラさん、4位ナオキ、3位リュッケ、2位マートダシ、そして1位は東京のスワン。ありがとう、ということでありがとうございました。 Hulu で見返してね、コンサート。バイバイ。